市歌舞伎に使用した松の大木は天竜区横山町大地垣の山から切り出しました。この他の木材も天竜区内から集めました。伐採した樹木は枝葉をつけたまま現地でゆっくりと乾燥させました。昔と同じ葉枯らしという木材乾燥方法を用いました。葉枯らしだけでは現代の建築基準に適合するまで乾燥できませんでしたので、粗挽き後に自然乾燥を行い、最後に低温除湿乾燥機で水分の量が増えました。基礎工事は大きく損傷を与えないように最新の注意を変えることになりました。新装備の方法は貴重な石垣にダメージを与えないために採用した方法です。直径1メートル、深さ8メートルの穴は人力で掘削しました。この方法を採用することで石垣を積み替えないで建物の復元ができました。新装備の上には耐圧が向きのコンクリート基礎を、櫓はこの上に建てました。そのことで櫓の荷重は石垣に伝わらない